はい、それでは最後にですね、このトートバッグですね、トートバッグの中身を、ご紹介していくんですが、結構今ホテルの中で、出しちゃってるものもあるんですけど、基本的にこのトートバッグの中には旅行中に使う道具、だから全泊後泊で使うホテルの中で使うものとか、そういったものが全部ここに入ってます。まずこれ、モバイルバッテリーですね、ブルードットというね、これ以前ね、視聴者さんに教えてもらったやつなんですけど、2万アンペアアワーみたいな要は、通常のモバイルバッテリーが1万っていう商品が多いと思うんですけど、それの2倍入ると大容量の、ものになります。で、USB ケーブルはこれが非常に楽です。これね、なんていうの、リール付きのタイプ C とタイプ B両方持ってます。ゴーグルが確かねタイプ B なんですよね。このモバイルバッテリーは B と C 両方充電できるんで、大体今 C の商品が多いじゃないですか。だから大体 C はこっちで充電して、モバイルバッテリーはこの B で充電するみたいな使い方をしています。以前動画で紹介したんで、詳しくはそちら見てほしいんですけど、パナソニックのビデオカメラを僕は普段使っているので、パナソニックのビデオカメラが入ってます。で、その予備のバッテリーですね。使ったことないです。大体このサイズのバッテリー1本あれば、1泊だったら全然いけるかなと思います。すげえ重宝してるのがこれ。これどこのメーカーかわかんないんだけど、こういうスマホをこうやって挟んで、で、ここに三脚の穴があるんで三脚につけて、こういう風に撮影してます。コールマンのソロ用のソロクッカーのね、入れるメッシュの袋ですけど、これにバサッとこう入れて持ち歩いています。これはね、あれです。後で紹介しますけど、モインカメラっていうジンバルのついた、ちっちゃいカメラがあるんですけど、ジンバルってこう手ぶれを押さえてくれるんですよ。物理的にね。そういうカメラがあるんですけど、それ用のアタッチメントですね。これに入れると、この穴でもこの穴でもね、横付け、縦付け、三脚に順位セットできるっていう金具です。これがね、ケースに入ればいいんですけど、ケースに入らないんで、いつもこうやって別に持ち歩いています。残りのものは、これはさっき紹介しましたね、タブレットです。キャンプ場で僕絵描いたりするんで、これで絵描いたり、動画見たりしてます。あとはごめんなさいね、さっきの。これ忘れた。これもどこのメーカーかわかんないけど、ね、ホテルで充電するとき用の、ね、コンセントに挿して、ここに USB を挿せば充電できるっていう、急速充電器ですね。手帳。アーテミスさんっていう、変わった手帳を売っているメーカーがあるんですけど、そこの、猫の手帳ですね。僕は性格的な問題なんですけど、時間管理がすごい苦手なんですよ。なんで普通に暮らしてたらすごいだらしない人間なんですけど、このようにですね、ちょっと見えるかな、このように手帳にもうどの汽車に乗るとか、何時に、キャンプ場を後にするとか全部メモしてます。これがないと、僕はね、なかなかね、満足にキャンプをすることができません。すみこです。はい。動画で時々出すんですけどね、すみこはもともとこの亀のことなんですね。はい。亀です。はい。これが幕開けで買ったゴーグルですね。サングラス型カメラ。両手がね、自由になるっていうことで、カメラ型のカメラ、メガネ型のカメラ、すごく重宝してるんですけど、度が入ってないんで、そこでちょっと最近、不満を持っている G7 っていう機種だと、度を入れられるらしいんで、ちょっとお金に余裕が出たら度入りのゴーグルを欲しいなと思っています。ルーメナ。これ Amazon のね、結構キャンプ動画で使ってる人多いんじゃないですかね。キャンプ系 YouTuber の方はこれ使ってること多いんじゃないでしょうか。これ照明ですね。LED の照明なんですけど、めっちゃ明るいんですよ。めっちゃ明るい。こんな感じでめっちゃ明るいんですよ。はい、これ、タスカムっていうやつですね。タスカムっていう PCM レコーダーになります。SD カードに音声録画するんですけど、めちゃめちゃ性能がいいんで、これで音声は別撮りしてます。僕の動画たまにバックに焚き火の絵とか鳥の音とか、もちろんカメラのマイクで撮ってることもあるんですけど、大体はね、これで別撮りしてます。はい、非常によくね、音が取れます。これに、
高校のね、僕高校放送部なんですけど、放送部の時に憧れてた手話のピンマイクですよ。手話のピンマイクをつけて、ただ手話のピンマイクって4極なんで、このマイクは2極なんで、2極4極ってわかりますかね。これ4極っていうのはこういう風に線が3本ついてるんですね。これ4極なんで、このまま挿しても音を録音できないんで、この変換、この短くていいやつ買ったんですよね。これもどこのメーカーかわかんないですけど、ね、4極を2極に変換して使っていると。あと、SD カード、ミニ SD カードを USB で入力するやつで、これ優れものなのは、この普通の USB、これ PC で入れるときはこれに入れるんですけど、こっちにね、Type-C の USB がついてるんですよ。だからこれを使うとタブレットで確認できるんですよ。タブレットで音声取れてるかどうかっていうのを確認できるので、これは非常に重宝しています。はい、これさっき話出たですね、モザのモインカメラですね。はい。これが、こういうカメラなんですけど、弱点はね、ちょっとレンズがちっちゃいんで、暗いところを撮るとノイズが入るんですけど、これね、ちょっと使いこなしに、今わかります？なんか頭が動いてるのわかります？これで、この頭がこう動かすことによって、こう、なんて勝手に動くんですよ。で、この手ぶれを軽減してくれるという感じです。あと、これリュックに入れ忘れただけですけど、皿。チタンの皿ね、軽くていいですね。はい。これがよく使うかな。ソーラーでも充電できるっていう DOD の、LED ライトです。はい、おにぎり。おにぎりケース。今回もこれにおにぎり詰めて持っていく予定でしたけど、ね、大体朝詰めるんで、でも朝の段階でも雨降ってたんで、今回は中身入ってませんけど、これが2つ。この中におにぎりを2個入れておけば、夕方と朝と2回食えるんで、飢えることはないでしょうと。もう今回はもう雨が本当に心配されていたので、雨降っていた時に下に引く用の、レジャーシートですね。モンベルの、傘。急な雨に対応できるから、タオと入れといて正解なのかもしれないですけどね。これちっちゃいんだよね、とにかくね。折りたたみ傘にしてはすごいちっちゃい。はい、ということで、こういったですね、アイテムがトートバッグには入っておりました。はい。いやー、今回ね、ちょっとキャンプ行けなかったですけど、でもね、10ミリの雨降ってたらちょっと無理ですよね。